初の儀式祭壇。はい。最初の儀式祭壇みたいな感じで読あの狩人の夢っていうね、いわゆる拠点みたいなとこなんですけど、はい、ここに、まあ、儀式祭壇と呼ばれるものがいくつかありまして、ここで儀式を行うことができます。で、まあ、じゃあ早速やってみますか。はい。でここで聖杯を使って、まあ、儀式を行うことによって聖杯ダンジョンを作ることができる感じなんですけども、うん、その作った、まあ、聖杯ダンジョンってものには聖杯文字って呼ばれる ID みたいなのが振られるんですね。うーん、まあ、固有のダンジョンみたいな識別紙みたいなのができるんですけど、うんうんうん、それを使って誰かが作ったものを、まあ、あの共有、例えば僕が作った聖杯ダンジョンの ID とかをユイさんだけに教えていれば、ユイさんはその聖杯文字を打ち込むことによって僕のダンジョンを遊ぶことができるっていう、限られた人とだけ遊ぶみたいなこともできますし、秘密のコミュニケーションが、はい、もうみんなに公開してもいいよってんであれば、共有さえしちゃえばもうみんなと遊ぶこともできる、うん、これ攻略してみーやっていう、そうですね、すげーのできたからやってみてよ、やってみてよみたいなのができるんですけど、今ちょっと環境的にオフラインなんでここグレーアウトしてますけど、うん、オンラインだとそういう検索機能があります。聖杯の儀式というのが一番上にあって、真ん中が聖杯ダンジョンの検索、はい、そして聖杯文字による検索と。あ、確かにツイッターとか掲示板でもはかどるなんて、確かに確かに、そうやってみんなで、そうそうそう、優先ダンジョンみたいなのみんな遊んでってやったら、やればみんなが集うみたいな。もちろんこの放送でだけ言って、あ、そうだ、みんなでちょっと一緒に挑戦したりとかもできる。一緒にみんなクリアしようよ。それやりたいですね。スクショポンと撮って、あ、そうです、あ、確かにシェアする、あ、それすごい便利ですね、うん、確かに。誰が一番早くやれるかとか、はい、あ、で聖杯の儀式ってものを選んで、でトゥメルの聖杯っていうものがあって、まあ、これが一番最初ゲームを進めていくと手に入る聖杯になります。でこれの聖杯を使って、ここに基本素材っていうのが、血の石と儀式の血っていうのが、まあ、2個必要なんですね、はい、この聖杯の儀式を行うの。で、この88個もある、88個もある、もう万全を期、はい、して、もうしくじるなとそうだから血の石が1000で1000しかなかったんで、なんかリハ中に使ってて0になってたんです、あの時の、うん、なんというなんという失態で儀式を行う、でポンとやることによって、お、まあ、このように男女を作ることができますと、うん、こうやって作るんですね。はい。で作ったダンジョンは、まあ、最初封印沼ってところから始まってて、はい、このダンジョンであれば1層2層3層っていう感じになっていて、それぞれの層ごとにボスがいる、うん、で一番最後の、3層目のボスを倒すとこの聖杯クリアみたいな感じになるっていうのが基本的な流れです、ね、じゃあ途中で1回目2回目倒しても途中で倒れてしまったらもうそれはもちろん、このダンジョンって1回作ると、まあ、ここで聖杯を外すっていうのがあるじゃないですか、はい、外さない限りはずっと固定されるんですよ。なるほど、何度もじゃあで封印の間っていうのが一番最初でのところなんですけど、入っていって進めていくと、では18分の冒頭プレイでも紹介したランプですねがいっぱいこう点在しているので、そこに明かりを灯していくと、これどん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 復活ポイントが増えていくっていう感じで、やり直すことができる、うん、なるほど、はい、そんな感じですがですね。ということで、まあ、今右下にこう共有設定みたいなものが四角ボタンでね、あったりする。これもオンラインだとできるんですけど、今オフラインモードにできませんが、うん、これで自由に共有するっていうところの共有範囲みたいなのを決めることができるって感じですね、はい、難易度は固定っていうコメントがありますけど、難易度意味合いで言うと、聖杯ダンジョンには、2種類あって、はい、まあ、通常のダンジョンと聖杯ダンジョンっていうが大きくざっくりとありますと、はい。